山本義信8章、わかる、俊平太7章、わかる、山崎幸也7章、え？なんかちゃうやろこれだけ。下手したら8章していたという事実。就活やからね、本気だよ。山岡と何が違うのか。平子を捨てなかったら宮城も7章捨てたという事実。俊平だって楽天にボコられて終わった感がある。谷間ってどこ行った？なお山岡1章、残党なんだけどね。平野義久、またなんかやっちゃいましたか？うん。FA どうするんやろ。年齢的に今が全盛期だろうな。 FA 移籍しても移籍先で思うような結果出せるかは全然保証できん。俊平太は新人王当確ですか？山本がシーズン2桁も勝てなかった頃が嘘みたいだな。てか山多すぎやろ、オリックス。ご視聴ありがとうございました。野球の話題を取り上げています。チャンネル登録、高評価ぜひお願いします。